お待ちください。物入れを開けたときに手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先、通信用の電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は隣のお客様のご迷惑になりますので、おしばらくお注意ください。当機は32万ゲートに入る予定でございます。スターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗をお待ちしております。Ladies and gentlemen, we have landed at